育児に奮闘する2児のママ、ワンオペママは子供たちと何して遊んでる？この日は天気が良かったので、箱崎公園に行ってきたよ。ここの公園広いし、遊具もたくさんあるし、体力お化け兄弟にはぴったり。この滑り台なんかエンドレスに滑ってたよ。本当は一人で広い公園あんまり連れて行きたくないんやけど、家より喧嘩も減るし、二人で一緒に遊んでくださいと祈りが通じたのか、離れずに遊んでくれたので、私の体力ゲージも安泰に保てた。もちろん一緒にも遊ぶけど、いかに自分が動かずに子供たちだけ動かすか、これに尽きる。君のことなんか知るもんきょ君のこと忘れてたみたいだね。何はとんでもない僕高評価とチャンネル登録で応援よろしくよろしくどうも